阿部です。アダイウトン、高萩、かかと使って入れ替わったチャンス、アダイウトン、 FC 東京決定機、高萩からアダイウトン。非常にここで高萩選手がまあキープからまあ背中の方向にパスうまく通しましたし、はい、まあ、アダイウトン選手の入り方も良かったんですけどね、もう少しこう抑えを効いて、まあ、ボールに横回転かけることができれば、まあ、ゴールが生まれていたのかなっていうシーンでしたね。はい、まあ、ただ FC 東京は本当に左サイドをうまく起点になって、そこから